ニュースゼロに出ている時もそれ以外のも含めてそうなんですけども、あの可視化するっていうことがすごく大事だと思っていて、あ、日本テレビにこういう人がいるんだ、こういう人がいて映画番組を作ってるんだ、まあ、今映画を作るんだっていうこと、つまり普通に存在しているっていうことを示すことに意味があると思っていて、あの現実世界に普通にいるんですよっていうのを、まあ、得ることでまず訴えることができると、そこに多分意味があると思っていて、であのやっぱりLGBT だから優れているとか、LGBT だからなんかセンスがあるとか、なんかそういったことを全然言いたいわけでもないし、あのだけど LGBT だからダメっていう社会は良くないなっていうのは、あの隅の方には考えながら私は粛々と自分の役割をやってきたなっていう感じですかね。まずその記事を書くときにはあの中で内部でディスカッションをするとかですね、ある一定の基礎知識を身につけるとかをやらないといけないと。でそのバズビートだったら、そのアメリカだったらそれがもうかなりあのしっかりできていて、そのスタイルガイド、いわゆる用語集ですね、じゃあどういう言葉を使ったらいいのって、そういう表現の一つ一つに関するまでいろんな指針が示されています。でまずはその、当事者の人が見たときにそれは違うだろうっていうふうにあの思うような描写は、決してやりたくないなと思ったので、つまりそのそんなにそんななんていうか無念な思いをあのしている、人たちが、いるんだ、いたのかということに、まあ、初めてあの思いを、なんていうのかな、それは伝えなきゃダメだなって思ったことと、あのそういう無念な思いをする人たちがいるっていう社会は、そういう時代はあのだんだんと終わらせていかなきゃいけないなって思って、なんかささやかだけでもそういうのが伝わればと思いながらやってきたという時代ですね。はい、と私たちはあの、まあ、よくそうやって、まあ、今ネットでですね、まあ、人を傷つけるような発言がありますよね。そういったことの背景にはやはりあの知識ですとか、その知識の不足ですとか、受け取った方がどう受け止めるのかという想像力が不足しているのではないかなというふうにあの思います。でそれで弊社でしたことはですね、まず正しい知識を身につけた上で取材に臨むということ、そして取材に協力してくださった方を傷つけないよう努力する、プライバシーを守るということも絶対 の約束として始めました。言葉遣いですね、用語の統一ですとか、あの新聞の場合ですね、最初に強い印象を与えてしまうのは見出しですよね。見出しなので、それがあのセンセーショナルな見出しとか誤解を生むあの表現にならないように、あの原稿をですね、あのできるだけ早く整理部門に出して丁寧にやり取りをする時間を確保するとかですね。